皆さんこんにちは、ジャパニーズヨガの夏海です。今日はお知らせがあってこの動画を作成しています。私の初となる書籍が10月15日に発売となります。他の動画でも少しお話ししているので、もう予約してくださった方もいると思います。本当にありがとうございます。この本の出版も本当にこう YouTube で皆さんが応援してくださっているおかげで実現しました。この本のストーリーはまた別の動画でシェアしたいと思うんですが、今日は、皆さんにお知らせがあってこの動画を作ってます。今回のテーマが、忙しい方や運動習慣が全くないという方も隙間時間で1日5分だけでもこのメソッドをすることで太らない体を手に入れられるということを解説しています。そこでこれは完全に無料なんですけれど、こちらの YouTube で、3週間片足立ちチャレンジと名付けて、皆さんで、一緒に、いい習慣を作ろうということをチャレンジとしてやっていこうと思っています。ちょうど10月の17日から配信予定なんですが、週に2回ほど私から配信があります。毎日の、習慣の中で、例えば、私が配信する動画すべてをやろうと思わなくても大丈夫です。なかなかきっと忙しい方もいらっしゃると思うので、それこそ1日5分以上は続けると思っていただけたらとてもやりやすいんじゃないかなと思います。なぜ10月の17なのかというと新月なんです。新月から始まっていくと、何か物事新しいことを始めたい時には新月から行うといいと言われていますね。ただ新月から満月に向かう時は少し体は太りやすい傾向にあります。ですがだからこそそういった太りやすい時期こそ、新しいこのチャレンジを進めて自分の体の変化、心身の状態に気がついていく時間にしてもらえたら嬉しいなと思っているんです。3週間続ける理由は、私たちの体はだいたい3週間で切り替わりやすいというふうに言われています。私もいろいろな方とヨガをしてきて思うんですが、やはり3週間ぐらい続けるとかなり体の変化、心の変化も感じやすいなと思ってます。運動習慣という言葉があるんですが、私たちは日頃無意識で体を使っていますよね。なので例えば今猫背だとしたら、これは無意識の習慣で猫背になっています。ここからチャレンジを進めるときにいい姿勢、自分の体にとってニュートラルで自然な姿勢というのを日々積み重ねていくと、約3週間くらいで無意識でもこのいい姿勢というのが保てるようになると言われています。なのでぜひこの皆さんのいい習慣の、一歩として3週間チャレンジを一緒にやっていきたいなと思っているんです。ぜひ始まりの日から最後の日、自分の中でどんな変化があるのか、新しい自分、どんな自分に会えるのかを楽しみにして、チャレンジしてもらえたら嬉しいなと思っています。このチャレンジをする上で、例えば SNS、インスタグラムをやっているという方、ツイッターをやっているという方は、ぜひハッシュタグ片足立ちチャレンジと、書いて投稿してみてください。私もその投稿されているところに見に行きたいと思っています。もう一つは、なかなかこのチャレンジ、もちろんそういった登録をせずに、YouTube を見ていただいて楽しんでいただければと思うんですが、一人ではなかなか続けられない、もうちょっと仲間とコミュニケーションが取りたいという方はオンラインスタジオがあります。そこでグループがあって、皆さんでこうコミュニケーションを取ったり、励まし合って、ダイエットを加速させようというような、コミュニケーションがあるので、そちらもチェックしてみてください。オンラインスタジオは今入会を、制限させていただいているんですが、ちょうどチャレンジがある17日の前の日からまた新しい入会者さんも、入会ができるような形で準備を進めています。3週間チャレンジは10月17日から開始したいと思います。17日はライブヨガにて開催する予定なので、また、YouTube からお知らせしていきたいと思います。でまだ、チャンネル登録をしていない方はぜひチャンネル登録をして、ベルのアイコンをタップするとお知らせが届くようになります。
それからもっと気軽にお知らせが来てほしいという方は、この動画の説明欄のところに LINE の、アドレスを貼っておきます。そちらに登録していただければ最新情報が届くようになっています。さあ、ということで開始は10月の17日になります。また随時インフォメーションしていきたいと思っているので、ぜひチェックしてみてくださいね。今日もありがとうございました。今日もご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録もお願いします。インスタグラムもあります。ハッピーなつむで検索してみてください。